日本人と外国人はお互いをもっと理解できるのではないでしょうか。皆さん、こんにちは。前回の動画をご覧いただいた皆さん、本当にありがとうございました。前回は日本で生活する外国人として私たちが心がけたことについて私なりの考えを話しました。今回は少し視点を変えて日本人と外国人がお互いを理解することについて私自身の経験を加えながらお話したいと思います。これは誰かを批判するための動画ではありません。また、こうするべきですと言ったわけではありません。私は一人の外国人として日本で生活した中で感じたことを皆さんと一緒に考えてみたいと思います。私は初めて日本へ行った日のことを今でもよく覚えています。空港から街へ向かう途中、まず驚いたのは街の美しさでした。道路にはほとんどゴミが落ちていませんでした。公園も駅もとっても清潔でした。どうしてこんなに綺麗なんだろう。私は本当に驚きました。その後、日本で生活するようになって、その理由が少しずつ分かってきたような気がします。一人一人が自分の街を大切にし、次に使う人のことを考えるという気持ちを自然に持っているからではないかと私は感じました。だからこそ、日本の社会を世界からも高く評価されているのではないでしょうか。もちろん、日本での生活は楽しいことばっかりではありませんでした。私も日本で生活始めた頃は決して順調だったわけではありませんでした。まず苦労したのは仕事探しでした。アルバイトを探していろいろなお店を訪ねましたが、あるレストランでは日本語能力試験1級を持っていますかと聞かれたこともあります。当時の私にとって N1 はとっても高い目標でした。その時、日本で働くためにはもっと日本語を勉強しなければならないだろうと感じたこと、今でも覚えています。また、家を探した時も簡単ではありませんでした。不動産会社で相談した際、外国人の方には、この物件はご紹介できませんと言われたことがありました。その時は正直少し寂しい気持ちになりました。しかしその一方でとっても親切な助けてくださった日本人の方々にも私は何度も出会いました。仕事で困った時、生活で困った時、温かく声をかけてくださる方もいました。だから私は一つ出来事だけで日本という国を判断することできないと思っています。
どこの国にもいろいろな考え方を持つ人がいるのではないでしょうか。外国で生活すると自分は外国人なんだと感じる場合、誰にもあると思います。言葉が十分に伝わらなかったら、文化の違いに戸惑ったり、誤解されたとき、感じたりすることもあります。私にもそのような経験がありました。しかし、そのような時こそ、相手にも何か理由があるのでかもしれませんと考えるようになりました。そう考えると少し気持ちが楽になったこともあります。一方で日本人の皆さんにも不安や心配があるのではないでしょうか。最近、外国人が増えて、ニュースでも外国人に関する話題を目にする機会が増えています。そのような報道を見ると、不安になる方もおられても不思議ではないと思います。ただ私は一つだけをお伝えしたいことがあります。外国人の中にも本当に様々な人がいます。日本が好きで来た人、家族を支えるために働いている人、勉強頑張っている人、夢を持って努力している人、そのような人たちもたくさんいるのではないでしょうか。そして現在、日本では少子高齢化を進み、多くの職場で人不足が話題になっています。介護、建設、農業、製作業、飲食業など、本当に多くの分野で外国人が働いています。私は日本の社会は日本人だけではなく、一生懸命働いている外国人の皆さんにも支えられている部分があるのではないかと思います。もちろんそれは外国人だから特別な扱いしてほしいという意味ではありません。日本で生活する以上、日本の法律を守り、日本の文化を尊重し、地域社会の一員として努力することはとっても大切なことだと私は思います。私自身もまだ勉強の途中です。今でももっと日本語を勉強したい、もっと日本の文化を理解したいと思うことがあります。その一方で、日本人の皆さんにも外国人が慣れない環境で一生懸命生活することを少しだけ思い出していただけたらとってもありがたいと思います。悪い気があって失敗する人よりもわからなくて困っているの方が多いのではないでしょうか。もし困っている外国人が見かけたら、一言声をかけただけでも大きな励みになることがあります。私自身もそのような親切な何度も助けられてきました。その度に日本は本当に温かい国だと感じました。私は日本が好きです。だからこそ日本の素晴らし
し文化や思いやりの心がこれからも大切に受け続けられてほしいと思っています。そして外国人も日本のルールを守り、日本社会の一員として責任を持って生活していくことが大切ではないでしょうか。日本人も外国人もお互いに少しずつ理解しようとする気持ちを持つことができれば、もっと安心して暮らせる社会になるではないかと私は思っています。これを私の考えです。皆さん、このことについてどのようにお考えでしょうか。もしよろしければコメントで皆さんのお考えも聞かせていただけると嬉しく思っています。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。